ではここでお時間になりましたので、今日の金先物情報をお伝えしてまいります。朝10時に大阪取引所が発表しました金先物指数をご覧いただきます。12,846円となっていまして、先週末比で81円安となっています。ではここで日産証券本店第二営業部長小山秀樹さんにお電話でお話を伺います。小山さん、おはようございます。おはようございます。ニューヨーク市場もちょっとこう調整含みの動きになり始めたようで、なかなか難しい局面ですね。そうですね、一つまた今日の指標よろしくお願いいたします。はい、わかりました。本日の国内金先物は前日比、約現在は60円ほど下げておりまして、12,870円近辺で推移しています。お話ありましたように、先週末、アメリカ小売売上高が予想以上に強い数字となり、12月の利下げ期待、こちらが後退したことで、ニューヨーク金が 2.8 ドル安の2570ドルで取引を終了し、国内金は為替が日中から2円ほど円高が進んだこともあり、前日から約 1% ほど下げているという状況です。先週もお伝えした通り、アメリカ大統領選挙が無事に終了し、政権移行期間に入ったことで、トランプリスクが一服、国内外とも金は高値からの調整安が続いています。特に国内金は年初からさまざまなリスク要因と円安によって今年 40% 近い上昇してまいりましたので、調整局面での下げ幅も大きくなっており、10月末の最高値から約1000円下落しております。先週13,000の節目を明確に割り込んだことで、目先もう一段の下げも想定されます。ただし、来年1月にはトランプ氏が大統領に就任し、経済・地政学ともにリスクの高まりが想定されます。現在発表されているトランプ政権の閣僚人事を見ても、対中強硬派や極端に内向きな言動で知られるメンバーが名を連ねており、世界中でトランプ政権に対する警戒も高まってきています。第一次トランプ政権の時同様、軍事力・経済力ともに世界ナンバーワンのアメリカによって引き起こされる政治・経済・マーケットのさまざまな混乱はより大きなものになることが想定されますので、安全資産の金は今後も上昇トレンドは継続すると思われます。そのような状況を考えると、今回の調整局面でつける安値は絶好の買い場になると思われます。底打ち前は、下げ幅が大きくなる傾向ありますので、資金配分には十分余裕を持って買い方針で臨んでいただければと思います。以上、本日の金先物情報でした。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。日産証券本店第二営業部長小山秀樹さんにお話を伺いました。今日の金先物情報のコーナーでした。では直近の指数をお伝えします。日経平均159円68銭安、38,484円94銭となっています。